ロート製薬公式 YouTuber のネバスイココロです。今回は誰もが一度は考えたことがあるあれについてです。そう、サイン。小学生の時とか考えましたよね。プリントの裏とかに書きませんでしたか？私大阪出身なので、たこ焼き屋とかお好み焼き屋に芸人さんのサインが飾ってあるのよく見てたんですよ。憧れますよね。これから私のことをたくさんの方々が知って見てくれた時に、きっとサイン書く機会ができると思うので、できてほしいので、今のうちにサインを考えればということです。では考えてきました。まず一つ目はこちら。可愛くないですか？ウサギと羽がポイントですよね。やっぱサインは可愛いものでないといけないですよね。二つ目はこちら。可愛くないですか？このキャラクター、名前をつけたんですよ。この子の名前はネバシーくんです。ネバシーくん流行らせていきたい。まあこれが決まったらの話なんですけどね。で、ネバシーの頭の上にあるものはイチゴです。私の好物のイチゴで、3つ目こちら。私の好きなイチゴに心を詰めました。はい、4つ目。これめっちゃくちゃ考えたんですよ。もうめちゃくちゃ、まあ、全部めちゃくちゃ考えたんですけど、R、ロートのね、R に私の心を詰めて、中にネバセイってあるんですよ。どこにネバセイあるかわかります？ぜひ見つけてくださいね。というわけで、私、ネバセイ心のサイン。ただ、4つとも良くて、どれがいいか全然決められないんですよ。なので、この4つのサインを私のツイッターに載せて、一番リツイート数が伸びたものに決定したいと思います。え、心ツイッターやってたん？って思ったあなた、この機会にぜひフォローしてくださいね。期間は今日から1週間。その時にリツイート数が一番多かったものにします。いいね数じゃないですからね。あー、さあどれが一番になるんですかね。どれになるんだろうな。まあ1のウサギのやつも可愛いし、2のネバシクもしたいけど、まあ3はで、まあ4はね、デザイン性がいいよね。デザイン性がとってもいいと思うんだよね。私4決まっちゃうかな。4決まっちゃったら嬉しいな。まあリツイート数で結果が決まるので皆さんにお任せいたしますが、私は4がいいと思いますよ。やっぱ一番書きやすいのは4番でしたね。はあ、さあ皆さんがどれをいいと思ってくれたのか今から楽しみです。それじゃあまたね。ご視聴ありがとうございました。おすすめ動画を見ねばと思った人はこちら、チャンネル登録をせねばと思った人はこちら、 Twitter を見ねばと思った人はこちらをチェックしてくださいね。ネバネバ言いすぎと思った人はグッドボタンよろしく。